さい。ミルカと言います。よろしくお願いします。まずは中女の花咲く頃に、花の咲く頃にですね。じゃあ聞いてください。中女の花の咲く頃にっていう曲ですね。
中尿って干しじゃがいもらしいですね。向こうのこの独特な保存食なんですけど、中尿、干しじゃがいもの中尿の花の咲く頃にまたあなたと出会って出会いましょうっていう歌詞なんですけど、中尿は干しじゃがいもなんでもう花は絶対咲かないんですね。つまりもうあなたと会うことはありませんねっていう失恋の歌なんですけど、日本の失恋と向こうの失恋の歌が違うのは、日本は大体女の人が男の人を思って歌う失恋の歌が多いんですけど、南米のラテンの人は男がめめしくて女の人がさっぱりどっか行っちゃうっていう、大体男が泣く歌が多いらしいですね、失恋の歌はというのを聞いたことがあります。はい、こんな感じですね。はい、次ヴェラ・アティっていう曲ですね。あなたのもとへという、これも、恋の歌ですよね。はい、結婚式とかお祝いの時に演奏することが多いようです。それではちょっと明るい綺麗な二重奏をお楽しみください。大体年間10何回か、多い時で20近く、今年は20いくかな、なんかそんな感じで、割と週末どっかで演奏していることが多いです。みんな別の仕事を持ったアマチュアの仲間なんですけど、趣味でこういう形をやってます。YouTube とか見ると結構出てるんで、
興味がある方がいたらぜひ見てください。はい、次はイルナですね。はい、人々の悲しみという非常にこう静かな重い曲なんですけどね、こういう曲もあるということで聴いてみてください。ヤキルナですね、人々の悲しみという曲でした。はい、ちょっとこう重い静かなね、中にもこう力強い曲ですよね。ちょっと待ってください。
してちょっと忘れ物として大丈夫だよいいよね。ここでまあフォルクローレっていうジャンルの音楽を僕らやってるんですけど、南米の中でのアンデス山脈の方の割とこう標高の高い3000メーターとかそういうアンデス地方の民族音楽ですね。もともとは奴隷文化の中で脈々と息づいてきたんですけど、各地方ごとにリズムが違ったりとか、その中にスペインの占領してたスペイン側の方から入ってきた音楽とか、一部奴隷が足りなくなってアフリカから奴隷を輸入したっていう時代もあったので、アフリカのリズムも混ざったりとか、いろんなリズムがあります。なのでフォルクローレっていうのはこの曲はこのリズムなんですっていうと大体みんな分かるので、じゃあこんな感じだねとか、割とこう決まった形っていうのは実は何パターンかあります。そういうふうなこう聞き方をするとまたフォルクローレも面白いんじゃないかなと思います。ということで戻ってきましたので、4曲目後半ですね。ここから高原のところでっていう曲名ちゃんと覚えてないですね。この歌詞の2番のところにアルパカの群れとかって出てくるんですけど、アルパカって最近日本でもニュース CM とかで、話題になったヤギみたいな首のちょっと長い白いタイプですよね。この指にちょっとアルパカっぽいのがこう埋まってるかと思うんですけど、それを見せたかったと思っちゃって違います。それじゃないんですね。でそのアルパカの群れの中にシークの音が聞こえてくるっていうんですけど、シークって今これうちらは三方にゃって言ってますけど、これが別名シークですね。羊飼いなら吹きながらあれするんだ。そうなの。はい。シークを売るんだよね。シークまたはシクーリとも言いますね。暇だからこう吹いていくみたいな。でそれのちょっとこう楽しみながら。じゃあ高原のどこですね。日本のグループは日本語の歌詞をつけてそれを借りて僕らは今日歌います。
この曲ねまあ高原のどこかへっていう曲でした。はい、最後2曲なんですけれども、おそらくフォルクローレなんこのジャンルで一番有名な曲だろうと思います。コンドルは飛んでゆくという曲です。1970年代ですね。サイモンとガーファンクルで有名になりましたが、もともとは南米のペルーの方かな、ペルーですかねの曲です。じゃあ今度は飛んでいくです。フルバージョンでいきますんでね、聴いてください。
それでは最後の曲です。最後の曲ですね。はい。意味自体という曲ですけれど、皆さんもしよかったら一緒に踊ってください。喧嘩祭りでですね、歌われる歌なんですけれど、ちょっと威勢のいい感じの曲です。皆さん手拍子よかったら一緒に。ありがとうございます。アンコールを、盛大なアンコールをいただきました。聞いてもらっていいですか？
じゃあ持つかな。息が切れてる。ちょっと50超えてきてる人間が多いのでもう四捨五入すると60ですから、こちら。はい、いいですよ。ありがとうございます。はいでツナバッターという曲をやりますけれども、皆さんのご協力をちょっといただきたい曲なんですが、途中で「は」っていうやるとこあるんですね。ビビレパーチはってやりますので、私たちはこういうふうにしたら準備ですので、はご協力をぜひお願いします。ではツナバッターですね。楽器もありますので、ぜひゆっくりとね皆さん待っててください。どうもありがとうございました。